国分太一のお散歩の邪魔。太一さん、ラーメンの時間ですよ。え、住宅街っすよ、こんなところに。あるんです、明石では知る人と知るお店です。いや最高じゃないですかこれ。こんにちは。あ、どうも。あ、どうも。ちょっとラーメン食べに来たんですけども。 ありがとうございます。なんかいい雰囲気ですね、ここは。あれ、これここでいいですか、ここ。どうもこんばんは。え、あ、こんにちは。あれ、なんかいろんな人出てきたな。創業67年、家族でやっているお店です。こだわりのラーメンは安い。ありがとうございます。500円。はい。あんまり変わってはいない。そうですね。できるだけ変えてないんですけど、祖父が、亡くなった前に、レシピとかを取っておいたりとかするようなカッターじゃなかったので、かまぼこ行ったの村に3、2とか4、5とか書いてあって、これは砂糖なのか酒なのか、近所の常連のお客さんに作って食べていただいて、あの復活させてもらいますか。うわー、しました、ありがとうございます。あ、そうなんですね。いやー、綺麗、めっちゃ綺麗。じゃあまずスープいただきます。うわー、美味しい。そうそう、この味。ありがとうございます。変わってない。うち豚骨 100% なんですけども。豚骨ですかこれ。はい、それでもあっさり食べるっていうのは確かにやってます。そうですか。はい、もちろん麺も67年前のまま。どうですか。うわー、美味しいな。これ500円は安いっすね。ありがとうございます。すごいあっさりしてるの見えるじゃないですか。いや、全然味が濃いんですよ。あとやっぱその噛み応えがあるっていうのは分かりますね、食べてて。このサイズもいいな。でももう箸が止まりません。いや、いい。